You! すごい。生命力が満ちてる。それで、隠れてるつもりかよ。ありえない。私のチャクラはサメ肌と同じ。なぜだ。あの時こいつの首をはねたはずだ。やるぞ、ダブルラリアット。これは炭目くらまし。首をはねられたのは私の分身。よろしくお願いします。自分自身として遠隔操作できる寄生分身。僕はナルト。任せろ。追跡、すぐに追撃。何？本当は自分の真実を知るのが怖いだけなんじゃないですか。そんな本気にしなくても。リーの手前、青春で行かなきゃいけないのはわかるな。これが俺の本当の姿。うわあ、木の葉怪談ショー。どう見ても違うでしょ。目を開けた時点で。フグとか、いう魚。この辺一帯は珍しい生き物が多いですからね。ある意味キモいな。こらこら、しゃれ方が乱暴。わかっている。秘術石張り。よし、吸って吸引力だ。オッセンパー。それまでに仕留めないと俺でも感知できなくなる。よし、大丈夫か。あれはオッケー。ナルトとヤマトはこの滝の奥でしたよね。よし、行くよ。うん。背中を借りる。ガイのやつ、わしを踏み台にしようって。濃い方ですね。水遁転職光。こうなれば、巻物は、そう、多すぎるか。水中のサメも行かせない気ですね。いいでしょう。まさに珍獣。これほど体術の強い忍びは珍しい。青いチャクラが水を押しのけるとはね。強いほどにね。どういうことか。燃えろ、青春。悠長なこと言ってる場合じゃない。
ヒルドラはチャクラ主体の忍術ではなく体術なのだ。八門の第七教門を開いた者は、まあ、あなたは私のことなど覚えていないようですが。すごく濃い顔の割にやるな、激魔友。いのいちさんほどではありませんが、情報を抜き取ってみます。さて、こっからが大変だ。星垣さん、ん？こっちへ来て一緒に食事しませんか？食事です。いいか、キサメ、どんなことがあっても暗号を死守することがお前の任務だ。お前らに勝ち目はない。あなた知っていますよ。今だ、逃げろ。生きたまま捕らえろ。すめ、休むな。助けてくれ。何をする？ただし。なぜ仲間を？なぜ？こいつは敵と内通していた。お前のような奴だから信用できる。お前はこの世が偽りでしかないと知っている。自分は一体何者なのか。誰です？まずはこの国より始める。闇で光るその目。やはりこの世は偽りばかりだ。ウチハ、マダラだ。これでマダラの正体がわかる。舌は自分で。それこそ偽りのない本当の世界だ。当てることはない。イタチさん、あなたの言った通りですね。あなたのことはよくわかりますよ。よく喋るな、お前。違うか？どうしてだと思いますか？気をつけてください。私には。まあ、仲良く楽しくやりましょうよ。覚悟はしておけ。死に際になって自分が何者だったか気づかされる。でもなかったようですよ。俺たちを前に逃げられないと踏んだんだ。本当に死んだのか？敵の俺たちに仲間の情報を渡さないためにやったんだ。星垣貴様、お前のことは一生覚えておこう。その巻物にこちらの情報を記して持ち出す気だったようですね。
気をつけてください。ダメ、ハシモンのせいで体力が。逃げられちまうぞ。どうすんだよ。